な。ごちそうさまでした。ジェムジェムが大ヒットし、その新たな分野を確たるものとしました。いただけますのでご案内させていただきますね。席こちらでさせていただきます。飲む？
はい、すみません。そうしましたらお皿の方お配りさせていただきます。はい、そうしましたらね、種類ぐらいのね、可愛い人がございます。こちらをお選びいただいて、グラスの中にね、あとは芯が真ん中に来るように入れていただきますね。この芯ですね。これが真ん中に来るように。はい。で、ほとんどの方がちょっとね、どうしても説明してしまいますが、そうですね、これぐらいです。高いかい。はい。入れても大丈夫ですか？大丈夫です。はい、じゃあ入れていきますね。お願いします。そうしましたらお好きなのをね。こちらがね、90度ぐらいの熱さのろうになっております。上から蓋をする状態になるので、下までは入っていかないものになります。それから工場見学の方にね、お進みいただきますので、はい、そうしましたらどうぞ席なの取ってください。もし余ったらまた戻していただいたら大丈夫ですので、同じような感じ。ね、お色味が似てますね。ありがとうございます。で、工場見学行っていただいて、戻られた頃には固まってるものになりますので、お預かりさせていただきますね。はい。聖徳太子。またね、撮るようにさ、動画ある。動画するから、子供でも作れるよって動画作らなかった。またやって。